皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、急激な為替変動に伴って、為替の影響が国民生活に大きな打撃を与えるのではないかと注目されています。そのため、為替変動に関わる様々な政治的な発言の中で、安倍総理の過去の発言が問題視され、大きな話題となっています。今回は、為替政策についてどのような考えを持つべきかについて解説しておきましょう。それでは、安倍総理の過去の発言、1ドル300円であれば、あっという間に経済回復というようなコメントをした件についての記事からご紹介します。安倍元首相、1ドル300円になれば、あっという間に経済回復。なのに円安、値上げ地獄で、2年前の発言に批判殺到。4月末に一時1ドル160円を記録するなど、歴史的な円安が進行する中、アベノミクスを主導した安倍晋三元首相による1ドル300円になれば、あっという間に経済回復という2年前の発言に批判の声が高まっている。この発言は4月25日に BSTBS の番組報道1930で報じられた2022年4月に開かれた自民党の会合財政政策検討本部で安倍元首相が雇用が増えたのは円安効果なのは間違いない。円が300円になったらトヨタの車が3分の1で売れる。日本の製品の価格が3分の1になる。日本への旅行も3分の1になる。そうすればあっという間に経済は回復していくという考えはどうかと発言していたことがフリップで紹介された。番組内では円安を円弱と表現。ジャーナリストはあくまで例えとして安倍元首相が言ったとしつつも、もともとアベノミクスは円安志向だったと指摘。経済評論家も明らかに今の円安はアベノミクスがもたらしたものと言っていいんじゃないかとの見解を示した。円安により留学費用の高騰、出稼ぎ外国人の減少、購買力の低下などの課題が挙げられた。この安倍元首相の発言を紹介した場面が X でも拡散。アベノミクスが失敗するわけだわ。こんな売国度が総理大臣だったかと思うとゾッとするな。かつて1ドル360円時代、この国には勤勉とバイタリティと確かな手の技があった。今もうそれはない。自民党が全部壊しちゃった。日本の輸入品の値段が3倍になるということには考えが及ばなかったようです。原材料が高くてどのみちやばい。日本人が奴隷みたいな世の中になりそうなどと嘆きの声が続々と出ている。この番組放送後の4月29日には34年ぶりに1ドル160円台をつけ、為替介入とみられる急変動で一時は1ドル154円台に。しかし5月1日夜には再び1ドル158円台に迫るまで円安が進んでいる。記事の補足ですが、この動画を作成している5月2日時点においては1ドル154円。また、為替介入とみられる動きにおおよそ10兆円近くのお金が投入されたのではないかと報道されています。過去の安倍元総理の発言をもとにしてこれが批判されているわけですが、過去の状況と現在の状況というのは結構変わってきているので、これを単純な話としてこんな発言をしている大間違いだというのも極端な意見だと思いますし、一方において安倍元総理を支持している人たちの中には、いやいやこれはとても正しいことだよと擁護する声もあるのですが、その擁護のやり方というのも結構アクロバティックで無理筋なものも見られます。しかし結論から言えば、現在の日本にとって円安はどんどんと進めば進むほど良いかと言われればそうではありません。今は円安の進行によるデメリットの方が国民経済に大きな打撃を与えるものであることから、1ドル300円は目指すべき先かと言われればそうではありません。まず最初に円安円高それぞれのメリットデメリットについてのお話をしておきましょう。この記事の中でも出てきたように、円安によるメリットというのは日本で作られたものやサービスを海外へと輸出するときには円安であればあるほど基本的には利益を得ることができます。一方でデメリットとしては、海外から物やサービスを得るときにはその分だけ円の力が弱いので、より日本の方が損をしてしまいます。これと同じようにして円高の話を逆転させたものとなります。海外から物やサービスを輸入するときには円が強ければ強いほど日本にとっては有利ですし、日本から海外へと物やサービスを売るときには円高であればあるほど不利になります。この円安円高によるメリットデメリットの受け方なのですが、日本国内と海外の状況のそれぞれの状況の変化によって日本にとって良いのか悪いのかといった状況が変わります。例えば
過去日本においては輸出産業が非常に勢いを見せていて、多くの人々がそれら輸出産業に関わって働いていた時代がありました。その時代においては円安であればあるほど良かったですし、その時代においては海外においても物価が安い状態だったので、海外から物をたくさん輸入して、それらを加工して海外へと売るという時には、円安というのは最大のメリットとして日本経済を大いに発展させました。ところが現在どうなったかといえば、円高が過度に進行したことから、日本で物を作るのはもう価格競争力を維持することができないと考えた産業の多くが、海外へとどんどんと生産拠点を移転させるという行動を見せました。これは経済的な理由として妥当な判断だったと言えます。ですから、企業にそのような判断をさせないような為替の防衛といったものが必要だったわけです。1ドル80円といった時代もあったわけですし、そのような時代は日本で物を作って海外に売るなんてもうとてもじゃないがやっていけないという時代だったわけです。その後の日本、今どうなっていったかといえば、まず第一に輸出産業はそのようにして海外に生産拠点を大幅に移していきました。それに伴って日本国内における輸出産業に携わる人数的なものもどんどんと縮小していきました。現在の日本はそうした輸出産業に依存する形ではなく、内需主導型の経済へと移行し、日本国内で物やサービスの売り買いといったものがぐるぐると回る社会になっています。だからこそ今大きな問題となっているのが、円安がどんどんと進むことによって日本経済にダメージが加わってくるという問題です。円が安いですよという状態は海外のものを仕入れる時の日本円が弱いわけなので、条件的には不利になります。日本の場合だとエネルギー資源やその他食料を作る時に必要な肥料や飼料といったものを海外へとかなり頼っていますし、恒常的な赤字を出しているものとしては、インターネット関連のサービスなどはほとんどが米国企業に頼っていることから、Google、Amazon、Apple などをどうしてもお金は海外へと流出していきがちです。ましてや現在は地政学的なリスクとしてもエネルギー資源高といったものもありますから、どこか特定の産業が儲かる円安のメリットよりも日本国民全体に被ってくるコスト上昇を理由とした負担の増大といったものの方がはるかに大きな負担となっています。ですから、円安がどんどんと進むことは、これによって様々なものが値上がりしていくんだなという状況を生み出すわけで、しかも輸出産業に関わらない多くの国民の方が、うちの会社の業績アップにつながらないんだから、やっぱりこの円安というものは自分たちの生活に打撃を与えるものだというふうなことになるわけです。ですから現在の日本においては円安が過度に進むというのは、基本的には国民全体の負担増大に伴ってダメージの方が大きいというわけです。一方において安倍総理を何とか擁護しなければと考える人は、ある一つのキーワードを持ってきます。それは日本が持っているドル建て資産の変化です。例えば日本は外貨準備高といって為替の急変動に対応するためのお金を持っています。それは大量の米ドル資産です。現金もありますが、そのほとんどがアメリカの国債だと言われるもので、現在の為替水準で言えば、外貨準備高は200兆円近くあると言われています。米ドル資産なわけですから、1ドル何円といったこの変動に伴ってこの外貨準備高の日本円相当の価値も変わってくるわけで、円安が進めば進むほど、なんだかどんどんと増えていくから、お得だなというふうに見えてくるわけです。例えば、1ドル80円だった時代や1ドル100円だったという時に用意された米ドル資産は現在の為替から考えればかなりの含み益をもたらしています。30兆円、40兆円含み益があるんだから、これは日本にとってプラスだよねという考え方です。ましてや1ドル100円の時に用意された外貨準備高が1ドル300円になれば、こんなにも増えたのかという数字上のトリックを生み出すことができるわけです。ところがここにもやはり問題があって、外貨準備高はあくまでも外貨準備高であり、しかも為替変動に伴って含み益が出てからといって、これを利益確定して日本国内のお金に戻すといったことは通常は行われてはいません。
ましてや、ほとんどの米ドル資産というのがアメリカの国債なわけですから、為替の変動があったからここで売り浴びせて、現金化して、よし日本円に戻そうといった、そういった売買が日々行われているような勘違いをされている方もおられるのですが、そうではないのです。あくまでも帳簿上において、為替変動によって含み益が増えたんだなというだけのものであって、これが直接的に日本国民の利益につながるわけではありません。先ほども述べたような円安が進行することによって物価高が進行した。さあだからといって外貨準備高でも含み益が増えたんだからこのお金を皆さんに分配しますよというふうにして負担感を相殺するといった政策が今は取られていません。そのような政策が存在しない以上、円安が進むことによって外為特会のお金がどんどんと増えるんだよ。それによって日本は儲けているんだよと言われても、国民とは関係のないところの懐事情の話であり、しかもそれは帳簿上の話であり、私たちの国民生活に直接還元されるわけではないのですから、これでよかったよかったねとはとても言えないものなのです。ですから結論として言えば、現在の日本においては、円安がどんどんと進むというのはとても良い状況だとは言えません。この状況を逆転させるには、日本が海外からの輸入に依存しているものの依存状態を解消して、一方で海外に輸出するものや日本にやってくる観光客を増やすといったそういった円安に対応した経済へと変えていかない限りは状況は改善しません。しかしエネルギー問題で言えば究極的には核融合発電へと移行するまでのおそらくは50年ぐらい時間がかかりますから、これは当面の解決策とはなりません。また自然エネルギー振興派の人たちは太陽光発電の発電コストはもう既存の発電よりも安くなったんだというのですが、これについても大きな問題があって、今は国民全員に対してエネルギー賦課金を課すといったような強制徴収によって無理やり成り立たせていることから、このような制度そのものをまずは廃止し、太陽光発電のコストが安いというのであれば、もはや自由販売の方へと彼らを放り出すべきでしょう。実際的には全く国の制度の手助けなしには成り立たないような制度を、あたかも既存の発電システムと同等かそれ以上かのように錯覚させるのは大きな間違いです。そして円安進行によって生まれる海外からの観光客増加といったものは、これはちょっと問題があります。なぜならば、円安が進行することによって増える観光客というのは基本的には、どんどんと日本が安く行ける国だなというふうに認識してやってくる人たちであり、決して大きな支出をしてくれる観光客としては見込めないからです。例えばこれをちょっと考えてもみてください。1泊10万円、20万円するような宿しか泊まれませんよ。食べるものもたくさんお金を出さなければまともなものが食べられませんよといった国に行く場合においては、どうしてもそれを覚悟する。それが苦にならないといったような人たちが行くわけなので、観光客が来てもその土地は大いに潤うこととなります。この典型例としてはドバイなどが挙げられるでしょう。来る人が安さを求めてくるのではなく、特別な体験やお金を出すことを前提として何か楽しみたいと思ってくるような人たちというのは、その土地に対するお金の質が非常に多いことから、実際として利益の方が上回ることとなります。一方において安さを求めてやってくる人というのは、そもそも大きなお金を出すことを前提としない人たちですから、いわゆる観光郊外オーバーツーリズムの問題をより悪化させることとなり、決して良い観光産業とはなり得ません。日本国内ではそのような安さを目指してやってくる観光客が増えてくることに対する嫌悪感や実際の迷惑といったものがメリットをはるかに上回る状況になってしまうでしょう。というわけで今回は1ドル300円なら経済回復といった過去の発言が蒸し返されて批判されている件について、円安、円高のメリット、デメリット、そして現在の状況であればどうなのかについての解説をしておきました。円高が行き過ぎれば日本国内にある輸出産業は壊滅的なダメージを受けますが、だからといって円安がどんどんと進めば、それは日本国民全体にコスト負担がのしかかってくることとなります。ですから急激
的な変動といったものを抑えるといった状況の中で1ドルいくらが適正なのかといったのはその時々によって変わるものなのです。輸入資源などに依存する状態を解消することができるのであれば状況は変わりますし、輸出産業が今よりももっと発展して多くの人々を雇う状況になればこれもまた状況が変わってくるでしょう。しかし現在の状況であれば円安に振りすぎると問題が大きすぎるし、もうちょっと今の水準よりは円高の方が良いのが今の最適解となるでしょう。この答えもまた年々変わってくるものですから、過去の発言を蒸し返すといったことはそもそも為替問題に対しては用いるべきではないでしょう。常に状況は変化します。それは日本国内の状況だけではなく海外との状況も両方見ての話となってきます。というわけで今回のお話はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そしてこの動画を見てあなたの感想がどうだったかぜひともコメントしていってください。為替問題というのは普段はあんまり考えないものですが、だからこそ時々こうやった動画を見て自分の考えをまとめるのにぜひとも役立ててください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。